水族館の水槽ってどうして割れないの？みんなこんにちは、はてなくんだよ。水族館の水槽ってなぜ割れないんだろう？実はね、水族館の水槽、あれってガラスじゃないんだ。アクリルっていうプラスチックからできているんだ。アクリルはガラスよりもちもちしてて割れにくい。それにくっつけたり曲げたりも簡単。ほら、アーチ型の水槽やすっごく大きな水槽あるでしょ。あんなのガラスじゃ作れないよ。ガラスよりも軽いのにガラスよりも丈夫なんだ。ところでガラスって何色なんだろう？透明？そう見えるけど、実は全くの透明ってわけじゃないんだ。もしガラスを重ね合わせると透明じゃなくなっちゃう。でもアクリルは重ねても透明。アクリルのおかげで大きな水槽やいろんな形の水槽を作ることができるんだ。面白いね。今日も見てくれてありがとう。チャンネル登録して君も生き物博士になってね。じゃあねー。バイバーイ。